お客様にお知らせいたします。座席の間隔を広くとって観戦いただきますとともに、声援を控えて拍手での応援をお願いいたします。繰り返しお知らせいたします。座席の間隔を広くとって観戦いただきますとともに、声援を控えて拍手での応援をお願いいたします。4回の表、天理高校の攻撃は1番セカンド藤森君、2番ライト大城君、3番ショート戸井君、4番サード内藤君、ファウルボールには十分ご注意ください。最後
4回の裏、高田商業の攻撃は4番レフト大川君。5番ファースト西川君。No, no, no.
7番キャッチャー北島君。8番ピッチャー鶴川内君。9番サード宮武君。
1番センター東口区この回でゆっくりでいいぞ。5回の表、天理高校の攻撃は5番キャッチャー山村君。
9番センター重松君。高田商業の攻撃は2番セカンド沢村さん。3番ライト本君。4番レフト大川君。
5番ファースト西川君。6番ショート山中君。7番キャッチャー北島君。
1番ピッチャー鶴川内君。9番サード宮武君。キャッチャー交代1打点。天理高校選手の交代をお知らせいたします。キャッチャーの山村君に代わりまして内田君、5番キャッチャー内田君、1番センター東口君、2番
セカンド沢村君